Sulama.筋肉痛とか、筋肉痛とか、痛みを抑えるとか、鎮痛解熱やからね。あんまり良くないよ。一個よ一個。一個でもものすごく効くからね、バファリンはね。汗とか出んかった？夜。眠りやすくなるよ。睡眠の役割も多分あると思うんだけど。そう。あまりそういうものは入れん方がいいよ。いや、試しにね。医療的に作用があるからね、バファリンなんかね。うん。あの、ビタミン剤とかそういうビオフェルミンとかね、そういうんだったらまあいいけどね、あの、バファリンとか入れん方がいいよ。あと毎日それ飲むのからあれいけんよ。薄いやつ。薄くてもその不必要な時そんなことしちゃダメよ。自分の体を痛めるようなもんよ。信長が亡くなってなかったらこの跡地が日本の人で、ね、やめなさい、わかりは。信長って世界へ羽ばたいてたんじゃないかなぐらい夢はあったね。どうなるか、うん、痛みは消えたの、ほいで。まあ、どっちか言ったらアデラミンの方がいいよ、筋肉痛とかやったら。アデラミンやったらそんな飲んでもね心配っていうことはないけど、バファリンとか毎日飲んだらダメだよ、ダメージよくるよ。どういうダメージ？なんかいろんなとこ来るんじゃない？やっぱり胃もちょっと荒れると思う。いやちょっとね、どういう作用、どういうなるか。作用って自分で試さんでも冒険があるじゃん、ちゃんといろんな。で自分で体感せんやけど。自分で体感するってあんた、悪いことも体感するつもりなの？うん。そんな自殺行為じゃん。どう悪くなるのかを知ら、自殺行為じゃん、それ。知らねえけど、どうなるか。自殺行為じゃん。どこ、これはどんなとこがあるかって飲んでみるわけ。じゃあこれ、あれやったら、毒はないから売ってるの。いや、目に見えてすぐにはないかもしれんけど、長く使ってたら、絶対良くない、ね。まあ、良くないこともある。それも含めて体感する。あれだけはやめてください。バファリンだけは。どうなる？だから腎臓とかにも全部、腎臓とか肝臓にも負担くるよ。そんなものが入ったら分解しなきゃいけないからね。やっぱり肝臓なんかはね、毒物を分解しないといけないから。ちょっと負担だよね、やっぱり肝臓なんか。毎日ちょっとでもそれが入るとさ、負担になる。だからよくほら、よく睡眠小説なんかであるでしょ。いつもこう、なんとかの薬じゃって言って、風邪薬をずっとその人に飲ませ続けてね、弱らせるとかっていうのがあるの。肝臓とか弱ってくるよ、肝臓とか腎臓、内臓が。まあまあ、それは。新しい時代の扉を開いた安土城。いざ城跡巡り。
ろいろ言ってくださいよ。